翻跟头すごいですよ。あれ面白い。现在咱们大连的劳动公园里有。什么时候有啊？现在就有。今も労働公園でやっていますって。このヤング。この歩行調はすごく高くなりますよ。みんな鮮やかなスーツ。再一个就是唱大戏唱大戏，なんか劇。在讲为什么唱大戏？现在都到剧院里面看戏，過去劇院很少。劇場みたいなものですね。劇場。在野外搭上野台子，演員在上面唱，大家在底下。ずっと昔は外でやりますね。今は市内ですけどね。现在就是看春晚了，现在春節晚会，过去就是这样。今ほとんど自宅で春節の春節聯歡晚会、春節の日本のなんか紅白戦みたいな番組ありますね。みんな毎年あれを見ています。これで簡単に紹介しました。またいろいろありますが、時間足りないですから、次はこの切り絵ですね。切り絵。この先生の作品はすごいです。皆さん楽しんでください。自分でみんな体験、させたいと思います。一人一人。两个人一块。因为时间的关系，下面还有节目呢，咱们只能呢剪一个简单一个的啊。你先把这个这个也是。これは先生の一つの作品。真ん中は服です。周りは魚。今年是丁亥年，也就是猪年啊。今年はのしし、日本の豚じゃなくてこの年ですね。我们叫金猪纳福，就是金猪呢能把福气带给你。金の豚。今年は金の豚の年ですね。だから金の豚は福を持ってきますと思われます。皆さん。那这个是今年剪的啊，今年剪的鶏1年大公鸡就是金鸡报晓。那么这里呢，我们不叫它金鸡报晓，叫金鸡唱喜。它一唱就把喜事给我们带来。鶏の年の時ね、金鸡唱喜と言いますね。金鸡普通は金鸡報喜、でも先生は金鸡唱喜。意味は鶏こう鳴く時ね、福を持ってきます。这是今年剪的福字呢。把它换了一下，ちょっと鶏の頭に変えました。祝福你啊！今年是猪年呢，弄了一个这样的小猪。金の豚の年ですから、豚にしました。把钱都送给你了，这代表钱。こちらの左側お金です。豚はお金を持ってきました。就是他把这个嘴，把钱从吐到你的ポケットにお金入れました。这个呢，就是咱们12生肖有一些传统的中国几千年的这个剪纸的东西。这个呢叫百事如意，我给你解释一下为什么叫百事の意味は100のこと。100になると百事。百事如意。为什么什么是百？这是百合花，百合柿子。100のことは自分の思う通りですね。象征着百事如意这是传统的传统的。那么还有一个更久远的这个剪纸，这是我今年给剪出来的叫喜庆三多。中国人有三多，多子多孙是一种喜，还有呢多子多孙。中国人に対しては喜ぶことは3つあります。多子多孫の意味、子は孩子、子供。子供多ければ多くなるほどとてもいいことです。现在只剩一个。あと孫、子供、孫。ね。过去呢，儿子女儿越多越有福气。昔はね。这个是16代表多子多孙。16多子多孙啊。这个桃子说明你寿命很长年龄很大。桃の意味は寿命長いという。寿命長い。这边有一个从
蝠，蝙蝠代表福气。これも動物ですね。田鼠、喜鹊，这就是说呢，你儿子孙子多，你就有福，而且你健康长寿。那么下面呢，就是咱们东南亚人都有12生肖。12の年ありますね。アジア人はみんな。猿とか鶏。子鼠。最初は猿。これ猿ですね。猿。这个呢，鼠呢，在我们中国的这个民间传说里有很多，它喜欢偷油，喜欢偷鸡蛋。猿はいつも悪いことばかりしていましたので、油を盗んだり、卵を盗んだり食べますね。老鼠的粮食要是多了的话，说明这一年丰收。所以我这个题目叫“鼠大年丰”。このテーマは猿が大きくて、このとてもいい年という意味。猿の食べ物いっぱいなら、この年もいい年という。余裕もあります。他为什么高兴的在那样呢？就是说呢，有油喝，有鸡蛋吃。どうしてそんなに喜んでいますか？これ油飲む油ありますね。卵、油って肉の油分を含めていますね。耗子在中国人里面非常喜欢啊。这个呢是牛，牛，丑牛。为什么？因为这个牛，大伙都喜欢它。农业生产离不开牛啊，离不开牛。那么有了这个牛呢，農業はいつも昔の農業ね、いつも牛を使いますね。だからとても大事にしますね。这是老虎。ほら。老虎不太漂亮。あんまり綺麗じゃない虎ですねって先生。很凶啊，就是这个老虎呢，就是说。不让它下山来吃动物来吃人，所以说我让它回山，叫啸虎。啸虎归山。もし村に入ったら人を食べるとかそういうことありますから、老虎归山という名前をつけました。山に帰るという。虎は山に帰る。老虎归山。鯉は帰ります。兔很可愛。これはウサギですね。とても可愛いウサギですね。兔呢，因为在中国剪纸里面有几个说到啊，就很多的传统的剪纸里面都有这种葫芦。いつもこの切れを入れる切れの場合はね、伝統的な切れ、いつもこういうこれ日本語で何て言いますか？有葫芦，葫芦那个藤很長。葫芦画了些。こういうものいつも切れ、日本語で何と言いますか？所以这个呢，ひょうたん、ひょうたん、ひょうたん、かんぴょうのかんぴょう。ですね。其实这个呢也是传统的吉祥话，叫福禄万代。福禄。福禄のこのひょうたんは福と関係があります。福禄万代，很多代以后呢都有。今福はずっと続けて、子孫もずっと続けて福を持っています。龙呢，中国都是龙的传人。龍の場合は龍は一番ですね。所以这个龙行天下，我们是中国都是龙的子孙。龍は天下に何か動いていますということですね。这个是蛇啊，蛇，我还喜欢这蛇很漂亮。蛇里面为什么有个兔呢？蛇の真ん中にウサギありますね。ウサギいますね。在中国的婚俗里面啊，男的、女的有一个属蛇的，有一个属兔的，这是婚姻里面绝配很好的婚姻。中国の結婚の場合はね、男女結婚する場合は、もし男女2人、1人は蛇の年、もう1人はウサギの年が一番で。一番いい家庭になります。蛇はうさぎをこう巻いて、そうすればとても福。这个叫蛇盘兔，年年富。蛇盘兔，盘的有吗？很有钱啊！这个呢是。